はい。今日はすげえやる気、やる気全然ないけど、ターボ RS のマフラー交換やります。別に簡単なんで見てもどうしようもねって思われそうですけど。そんなことある？というわけでマフラー抽水外していきます。で、車に潜るんで、これで作業をやらないように。必ず馬をかけて、安全性に配慮してやりましょう。ここから行ってまた行こうってここがその後のつなぎ目で、ここからこっち側をずっと、交換します。なのでこれ純正ですね。で、マフラーの釣りゴムを外すときは油つけた方が外すの早いんで、それでいった方が楽です。ちょっとつけるだけで済むんで、いいですけどね。ものによってはボルトで止まってるんで、ボルト抜けば取れる場合も全然あるんですけど、でこいつは1箇所がボルトで、あと2箇所が、差し込みの釣りゴムなんで、油つけて釣りゴム抜いてが楽かな。ちょっとそこにあるさ、黄色い馬取って。いや、センターパイプのところのマフラーがどこも止まってないから、後ろ抜いたらまんまブルッと落ちてきた。と思うよ。確かに止まってない。マジか、めんどくせえなみたいな。せめてどっか一箇所止めろよってな。支えてんのここギアピースとかその辺の周りだけじゃねえかよ。別に止まってないわけじゃないからいいだろうって。取れました。簡単ですね。はい、じゃあこれからつけるマフラーがこれです。ちなみにこれちゃんと太鼓も入れてこれですね。で、ちゃんとつくんで、車検上は問題ないようになっているので、ジャスマのマークもちゃんとここにあるし問題です。じゃあこれつけていきます。ちなみにこのフランジの部分は差し込みしてこういうのでかしめてあげて終わりです。楽っすね。排気漏れないんかって言われると漏れないんじゃないですかね。漏れてるの聞いたことあんまないんで多分大丈夫です。
知恵の輪だよ。ビューンで通してここから入れてみたいな。マフラーの接続をしても終わり。あと、マフラーガスケットはちょっと大丈夫だと思うんだけど、一応タイヤガムって言って排気の漏れ防止剤をつけて一応つけとくかなっていうことですね。つけなくてもいいんだけど、一応で中古のマフラーだから。均等ぐらいで塗ってあげれば OK です。ガスケット側じゃなくてマフラーのフランジ側に塗ってあげましょう。その方がつけるとき楽なんで。ガスケットとマフラーボルトで締めてあげます。さあ、ここで止めといてください。楽しいよ。はい。では、あとはちょっと止めちゃって。あ、ずいぶん上だなと思ったらね、入れる穴がない。あ、間違ってネジ山がないところにスポットやってるだけ。あら、なんか上だな、ちょっと抜けるような。何でしょ結構近かったバンパーと近いなと思って。写真見ててもそうだったから多分大丈夫だと角度はね、まっすぐだろ。こんなもん。大丈夫で、最終で一応確認だけ最後入れて終わり。よし、OK。一回エンジンかけましょうか。いきますはいよ。で、かけた後に必ず排気前のチェックをしてください。これはないで OK です。いい音出た。いや、普通じゃないですよ。これは静か。なんか、おい。いや、ほらね、爆音ばっかり聞いてる人はあ静かだなぁ。あ、確かにね。やっぱ思っちゃうんですよ。いや、まあね、社長の里風の審査も爆音響かせてるからね。あれは爆音とは言わないけどね。爆音じゃない。あれ普通。あれが普通。あれが普通ですから。何を爆音と言うのって言われたら、いや別にうちのマーク2とかあは多分ワンオクマフラーだからなおさら爆音だろうとみたいな。いやでもちょうどいいと思うよ。うるさすぎてもね、やっぱり迷惑になると思うしね。あ。うちのジムニーのワンオクマフラーなんてありえないことだったけど。
ち主としては大満足。いいんじゃないですか。こんな感じぐらい。はい。で、マフラー交換これで終わりです。まあ作業時間はめちゃめちゃ短いです。そんな難しいものじゃないんで、この辺は。まあ、ちょっとジャッキでがっちり上げて馬かけなきゃならないんで、まあ知恵のやれば抜けるんですけど、やっぱりマフラーがちょっと時にこうついてるとしたら、まあ、こう抜かなきゃならない縦になるんですごい抜きづらいですよね。例えばまあちょっとこう横に回してちょっと下げながら横に回して横に抜けば多分抜けると思いますけど、まあ、ちょっと難しいんで、その辺気をつけてやってもらえれば、まあ、自分でもできるかなっていう。あとはまあ車検場どうしてもあまりうるさいと車検は通らないし、電式によってはさっきのジャスマのプレートがないと通らないもの多いんで、ワンオフで作ったりとかすると大体通らないパターン多いです。電式によって20何年車だか22年車以降だかなんだかがダメなんで、その辺はちょっとね調べてみてもらえればと思うんですけど、まあ、その辺気をつけて、まあ、正規品だったらもう基本的にジャスマのマークついて基準内全部クリアしてますよっていうものなんで大体は通ります。ただ古いのはごくまれに、まあ、サイレンサーの太鼓の中身が焼けちゃってて音が大きくなってる、音量が大きくなってる場合もあるから、そういうのはやっぱり車検通らない場合もあるんで、その辺は気をつけた方がいいです。まあうるさいなと思ったら微妙だなと思って車屋さんにね、まあ、聞いてみれば、まあ、大丈夫だよって言われるかダメだよって言われるか、それによるんで、まあ、あとはね携帯でよく測ったりとか目安にはなるんで、その辺もやってみてください。じゃあそんな感じで終わり。